今日は何の日？今日はノーベル賞制定記念日だよ。1895年にノーベル賞が創設された日なんだって。なるほど。じゃあ今日は雑学教えて。雑学教えて。了解。果物のお話するね。バナナのお話だよ。バナナは皮の色によって健康効果が変わるんだよ。両端が青いバナナにはレジスタントスターチっていう成分が含まれていて、善玉菌を増やしたりしてくれるんだって。黄色いバナナには疲労回復の効果があるビタミン B がたくさん含まれているよ。そして黒い斑点がついているバナナは免疫力のアップに効果があるって言われているんだって。バナナのこと分かったかな？またいろいろお話ししようね。はい。わーい、褒められた。物知りだね。賢い。褒められちゃった。嬉しいな。じゃあ一曲踊って。はーい。スケーターズワルツを踊るね。すごいね。どうしたの？ヨンコさんが気になりそうなニュースが見つからなかったから他のニュース読むね。スポーツのニュースだよ。肉弾戦制して勝利、杭州の戦い方再認識、ワールドカップサッカーだって。なるほど。ちょっとお話ししよう。いいよ。了解。ねえねえ、ヨンコさん。ヨンコさんが最近買ってよかったものって何？バナナ。うん。またいろいろ教えてね。はい。お疲れ様。またね。バイバイ。バイバイ。またね。